はじめまして、あきらです。白血病になりました。こんにちは。白血病サバイバーのあきらです。今日は前回の予告でお話しした通りですね、いきなり命の崖っぷち、そのようなテーマについてお話ししたいと思います。2023年の暮れ12月27日に、紹介していただいた東京の病院を受診しまして、朝からもう行ったら即 VIP 待遇のような感じで優先的に検査、それが終わりましてですね、2時過ぎぐらいに病室へ案内されたと。それでいろいろありまして、夜夕飯を食べ終わりまして一段落したところで主治医の先生が病室に見えました。そのようなお話をですね、前回しております。先生がおっしゃいますに、あなたの場合はレントゲンで肺におそらくカビのような影が見えていますと、そのようなお話でした。なので通常の抗がん剤治療、これを用いますとカビが増殖してしまう可能性が高まる。そうすると肺炎になったりして危険になると。だから通常はお年寄りに用いるような弱い抗がん剤を使います。そして肺の方のカビですね、こちらには各種抗生物質などを投与してですね、対処すると、そのような形で治療をしましょうと、そういう方針をお話をいただきました。自分は白血病ということをあまりよく知らないでもう入院してしまいましたので、どういう治療があるのかということはですね、全然よく分かっていない。それもありましてですね、もう先生がおっしゃる通りです。お任せいたします以外のことはないわけです。それで明日から抗がん剤入れましょうと。その夜は飲む抗がん剤を服用。抗がん剤の治療っていうのは結構その副作用が出て、気分が悪くなったりとか髪の毛が抜けたりとか、そういう話を聞いていたので、弱い抗がん剤といえども何らかの影響出るんだろうななんていうことをいろいろ考えながらその日は寝ました。ですがこれは後から聞いた話なんですけれども、実はこの日の夜ですね、先生から自分の妻へ直接お電話があったそうです。そして先生がおっしゃるには、翌日12月28日がその病院の年内面会最終日だということだったんですね。そして自分の状態、先生は自分にはそこまでおっしゃいませんでしたけれども、かなり危険な状態になっていますよ。そして今後の治療もなかなか難しくなると思いますよ。もしかしたら明日年内最後の面会日にお会いしないと、もう旦那さん、つまり自分ですよね、命を落としてるかもしれませんよというようなニュアンスのお電話だったそうです。つまりは繰り返しになりますけれども、弱い抗がん剤しか投与できないということは、白血病細胞をうまく抑え込めない可能性が高い。そうなるとですね、白血病細胞の増殖を抑えることができないということで、命を落としてしまう可能性が高まる。またですね、うまく抑え込めたとしても肺にカビがある。このカビが増殖して肺炎を引き起こしたり、そうするとこれもまたですね、命を落としてしまうような
そういう可能性が出てくると、そのような状況だったわけなんですね。それを先生が、ご説明くださったようです。そして翌日が年内最後の面会日、それを逃すとですね、しばらくはもう面会できないというようなことだったわけです。もしかして万が一ということがありますね。だから先生がおっしゃるには、できれば明日年内最後の面会日に面会に来て、自分のことをですね、励ましてやってあげたらいいんじゃないでしょうかねというような、そんなようなお話だったようです。その電話は短いものだったようなんですけれども、妻によりますと、その中で先生は3回命を落とす可能性がありますとおっしゃったそうです。それを聞いて妻はその場で座り込んでしまったと、そのような話を後から聞いて、自分はちょっと驚きましたね。自分としては確かに数日間、1週間以上ですね、高熱が続いて、どうも白血病らしいぞと、そういうことになりまして入院。しかし入院して病室に通されて直後、点滴をしていただいて、これで熱が一気に下がりまして、その日の夜は体調も良い感じで過ごせていて、先生からもそこまで深刻な話をされていなかったので、結構気楽に考えてましたね。しかしその裏ではそのようなやり取りがあったということなんです。前回の動画で言い忘れてたんですけれども、入院当日も妻と、そして心配をした老齢の母がですね、病院に付き添ってくれてまして、当初数日の入院なのかなと、それで一旦帰れるのかなと思っていたもんで、数日分、2、3日分の準備しかしていかなかったんですね。ですがその話を先生から伺った妻が、翌日年内最後の面会日12月28日にまた来てくれました。家からは車で2時間半とか3時間とか結構遠い距離なんですけれどもね、頑張って来てくれまして、もっと長い期間入院することになりそうだということで、いろいろ身の回りのものだとか、自分が時間つぶしができるようにいろいろな品物を揃えてですね、持ってきてくれました。そして先ほど申し上げたような、前日先生からこういうお話があったんだよっていうようなことはお首にも出さず、とにかく頑張って、治療頑張ってね、また来るからねと、優しく声をかけてくれましてね、それがとても嬉しかったですね。ということで、実はいきなりクライマックス、命の崖っぷちに立たされていた、そのような話をさせていただきました。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。よし、おっさん頑張れと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、高評価、そしてコメントなどお寄せいただけると今後の励みになります。どうぞよろしくお願いします。